はい、はい、というわけで、はい、ザ・ブルハーツから、はい、ザ・ハイローズ、はい、そしてクロマニヨンズへと、はい、たどり着きました。やがった。ねえ、クロマニヨン、僕ね、あの正直なところちょっとだけ喋らせてもらっていいかな、うん、お、ハイローズの後期ぐらいから、うん、はいはい、自分たちがバンドやりだしたでしょ、うん、はいはいはい、その時にね、ちょっと意識、半分意識的に、はい、ハイローズとクロマニヨンズ、意識的に遠ざけてる部分あんの、うん、ほう、というのは、はい、あの人たちがやってる、あの4人、はい、コビーさんと、はい、ね、勝地さん、うん、ヒロトさんとマーシーさん、うん、そんなもんかっこいいに決まってるじゃないですか、うん、絶対聞いたらこれ、あの嫉妬するなと思って悔しがるなと思って自分が、うん、なるほどね、だから追いかけたくないけど聞いてしまう、聞いてるけど追いかけたくないみたいな、うん、そういうバンドマンとしてのなんか葛藤があるのよね。なるほどね、わかる、気持ちわかるっしょ、わかる、現役やもんね、うん、現役バンドの、ま、それがすごさなんやけど、うん、まあ、俺たちがやっぱり、ま、言葉を選ばずに言うと、はい、尊敬しているバンドマンですよ、うん、が、うん、今も音を出してくれてるよ、嬉しさね、うん、と同時に俺たちも今音出してるんやから、うん、まあ、こんなこと言うとファンの方に怒られるかもしれんけど、うん、まあ、負けられない戦いでもあるわけなんです、まあね、50回転のロックンロール、でいろんな方のロックンロールの中にクロマニヨンズのロックンロールというのが俺たちのあまりにも大きな目標になってはいかんというのがちょっと心の中のどっかにあるのよね、うん、なるほどね、だから、うん、どうせかっこいい、絶対かっこいいから、うん、冷静に聞けなくなるから、うん、もう、もう、聞かんとこ、聞かんとこって言いながらこんな感じ、うん、見てるやん、もう見てしまう、つい見てしまうし、ライブも行ってしまう、音源も聞いてしまう、うん、けど、まあ、今回あの割とね、時間もタイトなんで、うん、近年の作品をね、はい、ちょっと持ってきてみました、はい、素晴らしい作品、おお、6枚組出されたり、はい、うん、でライブ版出されたり、うんうん、でもロックバンドのやっぱり一番いいのは今一番かっこよくないと意味がないというか、うん、はいはいはい、それをね強く思いました、これ聞いた時、ほう、ライブ版、これが2019年から2020と書かれた、あの題された、うん、ライブ版のアルバム、うん、ほう、これが、うん、まあ、いろいろそれは初期作品も僕ら聞きましたけど、はい、これが一番かっこいい、うん、クロマニヨンズ音源も当然かっこいいですよ、うん、あのスタジオ音源ね、はいはい、やっぱりライブですわ、現役バンドのライブ版が一番かっこいい、うん、なんかもう力抜けるぐらいかっこよかった俺もね DVD 持ってんだけど、すごいかっこよかったね、うん、これ俺たちなんかコメントできることあるかなそれじゃあと困るんですよね、 YouTube なんで、うん、いやー、曲何が好き、曲は力もう抜けただからそのいつもそのヒットパレードが最後にあるじゃない、はいはいはい、シングルヒットパレードがライブで、うん、でこのツアーのこのパンチというあのライブアルバムの場合、はい、まあ、紙飛行機、8ビート、エルビス、はいはい、生きる、はい、ナンバーワン野郎、うん、電子ロック、タリホー、すごい、クロマニヨン、ストンプと、うん、最後に向けてこう畳みかけていくんやけど、うんうんうん、どれもいいよ、いいよね、うん、どれが好きってあんた、それ酷な質問ですわ、うん、ちなみにどれがいい、今回俺はね、うん、あのねクロマニヨンズの、うん、そのマイナーキー路線の曲結構好きで、いいね、いいね、欲望ジャックとかさ、あ、いいね、底なしブルーとかさ、いいね、うん、あ、いいよ、ああいうのすごいかっこいいなと思う、それまあ全部いいんだけどね、うん、いいよな、でまたそのマイナーキーでブルースハープが映えるっていうのもあってかっこいい、ね、ブルースハープとバンドのアンサンブル、うん、もう、ま、当然今が一番かっこいいのは前提としても、うん、はい、もうほんまに突き抜けてるよね、すごいよね、息切ってるよね、うん、もう地球でも多分一番かっこいいんじゃないの勝負できるとしたら火星にいるなんか人とか、なんかそういう火星のロックバンドとかそれぐらいじゃないと、人以外ってこと、うん、すごい、ちょっと次元が違うかっこよさ、うん、で僕はね、はい、どっちかというとその多くのクロマニヨンズファンに、はい、より多くのクロマニヨンズファンが大好きな、はい、こうヒットパレード系が僕大好きで、はいはいはい、紙飛行機ね、うん、8ビートね、うん、ギリギリガヤンガンね、うん、あの辺僕大好きですね、うん、
いいね。まあ、いいねしか言いようがないんか。ボギー君は、まあ、もうそう見とったら全部ええからね。そうやろ。やっぱタリホーはね、あ、出てきた時にね。そうやね、タリホーシングルなかった、うん、あ、そあったかな、どっかに最初のシングル、あ、これかな、うん、これの、あ、これストットクロマニオンストーンも入ってますし、うん、これもすごい音で撮れてるよな、うん、あ、音すごいのよ、そのアナログさ、これあのちょっと画面では伝わりづらいんだけど、うん、すごいこだわって作られてて、はい、このね、こういうこの中の袋とかもすごいこだわられてるし、なんかこれはブルーハーツ時代にはなかったよね、うん、こういうこだわりが表に出るっていう感じ、うん、でこれがさ、重量版でものすごい厚みあるの。おお、180かな、200か180だと。レコード屋のお宅みたいになってるけど大丈夫、うん、これがまたなんかこうこれ12インチの SP 版にちょっと見えてくる、ね、アナログにこだわって作ってるっていう感じがすごいして、うんうんうん、あの音もすごいいいんですよ、うん、特にモノでしょ、うん、こっちね、モノラル、うん、あ、こっちもね、うんうん、そう、最初に思ったのそれでしたね。あ、そう、なんかモノばっかり書いてるなと思いましたね、うん、最初ステレオってね、うん、あの左右で違う音が鳴ってて空間が広がってる風に聞こえるのがステレオでしょ、はいはい、うん、もうモノはね、もうここでクロマニオンズがプレイしてるんだ、うん、ズドンみたいなね、ドスーみたいな、うん、その分ね、あんまり楽器重ねすぎ、楽器の量が多いと、はい、モノだとね、一つ一つがこう干渉し合って、あまりいい塊になりづらかったりするんやけど、うん、クロマニオンズ、やっぱりよくご存知やね、さすが、ギター一本にしてみたり、うん、工夫がね、やっぱりね、なされてるんだ、うん、なるほどね、楽器は最低限、うん、コーラスも最低限、うん、もうライブをここで聴いてる感じだよね、うん、そうだね、よりシンプル、もう一番そぎ落としたような状態だよね。で、一個一個の音も、もう今が一番いいです、うん、なるほどね、あのブルーハーツ、うん、ザ・ハイローズと、うん、来たその、お二人の経歴で言うとね、うん、はい、いやすごいアルバムなんですが、はい、クロマニオンズはその、僕はね、追っかけてないとは言いながらもね、はい、追っかけるのが怖いみたいなところありますから、うん、でもやっぱりこの6枚組のね、はい、最近のこの作品、はい、聞かずにはいられなかった。なるほどね。聞いてしまいましたけど、ね、聞いてしまった、うん、あのね、怖えよ。喋ってください、うん、やっぱりいい、うん、いい、これはね、YouTube に向かないね、この、 あのクロマニオンズの解説っていうのが一番 YouTube に向かないね、うん、いい、いい、何しろいい、まあそんな、はい、何しろいい方々と、はい、俺たちなんと、はい、共演させていただく機会が、はい、4月20日、20日に、はい、東京でありますんでね、はい、それは楽しみよね、うん、というのはあのチケット代をお客さんから頂戴する立場の俺たちがね、はい、こんなこと言うたらあかんとは知ってますよ、はい、知ってるけど言わせて、はい、俺らがお客さんとして楽しみ。本当にそうだね、ステージ袖から見たい、うん、言っちゃったね、言っちゃった。今こうでくださってる方、すいません、すいません、ちょっとご勘弁ご用意いただいて、うん、僕らも楽しみにしてるんです実は、うん、なんでね、僕らあのトップで出番出させてもらって、はい、ゆっくりクロマニオンズ、はい、楽しませていただきましょうよ。言っちゃったよ。しかもこれ僕らの企画なんで、はい、バーサスバーサスバーサスという、はい、ツーマン企画を、はい、大阪でもやりますし、はい、まあ、そちらのバンドさんにもお世話になりますが、はい、東京ではザ・クロマニオンズと、はい、ご一緒できるということで、はい、はい、あのね、なんか意気込みとかはないんだよ。嬉しいんだよ、嬉しいんだよ、ね、ただで、しかもあの今までいろいろ楽器のこととかサウンドのこととか、はい、なんか音楽ファンとしていろいろ言っちゃったけど、はいはいはい、もう彼らが音ワンツースリーを出した時点で、うん、そんなものはもう何だっていいんだよ、ね、そんな番ではない。もうこの何回かを全否定しましたけどね、全てあの楽器の解説とかいろいろしましたけど、でも分かる、分かるよね、研究したろうと思うんだけど、そんなのもう飛んじゃうのよ、うん、心が持っていかれんよな。、うん、だからなんか終わったらアンプ何使ってたとか全然覚えてなかったです。全然覚えてない。普通のガイタレさん、うん、外国のアーティストが来た時な、つまみをさ、オペラグラスでさ、あのマーシャルのつまみがどうなってるかとかさ、ここチェックするのよ、うん、あのマーシャルはあそこでレンタルしてるなとか。そんなとこまで、つまみ、うん、あ、ミドル10やなとか、うん、なるほどね、そういうことチェックするんやけど、全然、うん、もう全くもう全体しか見えない、うん、ステージ全てがロックロー。
というわけで、はい、ザ・ブルーハーツから始まり、はい、ザ・ハイローズ、はい、そしてザ・クロマニオンズまで、はい、ヒロトさんとマーシーさんの、はい、まあ、音楽キャリア、うん、バンドキャリアを追っかける形でいろいろ喋らせていただきましたが、はい、これで幕でございます。終わっちゃった。続きはエビスリキッドルームで。おー楽しみだね俺たちも楽しみだね。ライブしてや。そうです、そうです、俺たちのライブもあるんです、ね、なのでぜひ会場でお会いしましょう。ということでザ・50回転でした。チャンネル登録お願いします。楽器教則 DVD シェアナンバーワン、アトスインターナショナルのギターレッスン見放題サービスがスタート。 DVD で人気の映像が100本以上見放題。アトスギターレッスン、今日からあなたもギタリスト。